ここは少々製薬の工場です。今日は元気堂の台北少々診療所の研修日です。まず博物館のようですね。ここの少々製薬のこのコーナーは一般の方にも公開してるみたいです。ぜひ台湾にいらっしゃった時は寄ってみてください。ここに東洋薬工さんのお薬が陳列されてますね。日本の許可番号が書いてありますね。舛添さんの版もしてあります。東洋薬工さんはここの少々製薬の工場を使って生産しています。ここは生薬を検査し、悪いものはすべて返品する場所です。すごい量の生薬ですね。いや生薬の匂いがプンプンとしています。いやこれはすごい。ここは生薬を乾燥している場所です。書類です。生協を洗浄してます。ここで生薬を炒めてるっていうか刺してますね。先ほどの炒めた大根の種の完成品です。ここは台北の生薬問屋衛生薬工です。みんなが一つ一つの生薬の研修をやってます。少々製薬中医診療所に来ました。これからみんな一人一人治療に入っていきます。变冷了，所以起来了。油炸也不要。あと油で揚げたものも食べない方がいいです。お子さん2人とも胃腸の具合はそんなに良くないです。これはカッピングって言って表面をのうっ血を取ってるので、これが色が紫になればなるほどうっ血が多いの。口開けてください。Okay, are you okay? 袖口有袖口上，它这边比较大，这边比较小。这边夹几肌肉，这边是软的，这边是硬的。こっちが柔らかいのにここは硬いですね。左右でバランスが違います。
啊，就是不平衡，侧弯，侧弯才会这边软。歪歪んでる。ああ、やっぱり歪んでるってそうなんだ。你看这边高啊，ここが这边低啊。高い、こっちが低い。高いですね。触ってごらん。あ哦，different 啊，差很多啊。这边也是啊。哦。他如果可以睡的话就。我只是把脊椎的距离，就是让它放松。背骨のこう節がありますよね。それをなんていうんですか、感覚ごとに打っていきます。这边扎针都不可以太深。この辺の針はそんなに深く刺してはいけない場所です。脊髄とかは安全针。安全にこう浅いところに刺します。不要超过1寸。这样子1インチを越さないように。就要让 here。这个避免气胸。だからこう斜めに。这个一级哦。他待会腰这一块就不会痛了。整体するときに腰に負担がかからないように。这里是肾脏，这里都不能伸。腎臓があるところですから。最小的上面，腰最細的上面这里。腎臓があるところ。一番ウエストの細くなっているところの上が腎臓になります。这里都要小针，腰最細可以大針。ウエストの細い部分よりも下はとても大きな針を打っても大丈夫です。来，很酸哦。これはすごく有没有？しびれますよ。对对对对对对对。電気がビリビリってきた感じ。这里是安全的。ああ。然后待会针完去尿尿。还有。針が終わったらトイレに行っておしっこしてください。大丈夫大丈夫。ああ、冷たい。冷たいよ。なんでこれすげえ。両胸。男性はそんなに冷えないの。すごい冷えてるよ。ああ、すごいところだ。很酸呐。很酸哦。やっぱ入れたり刺したりしてあれやるんですね。以後叫他爸爸就给他从这里，因为他穿长裤，这有一个穴呀，这里都要扎了。もし田村さんが針をやってあげるんだったらここからやってください。はいはい。オッケー。